サーファーのお兄さんが流されてこっちまで来たみたいで、帰っていくなぁ。海はちょっと荒れとるで。どうや、自転車乗ろうや。毎度毎度儲かりまった。今日はやな、もちろんこの自転車に関係したことでこの浜まで来たんやけど、見ようや、この夏の間にこのバーテープがなんか悲惨なことになってる。このバーテープもともと200円ぐらいで、どこで買ったかな、ヤフオクだったかな、で買ったもんやけど、これは両面テープになっとらんで、こうぐるぐる巻いてって最後こうで止めるってやつやんけど、で最後止めるとこがやな、誘着テープっていうのを使ったんやけど、なかなかそれはうまくいった、うまくいったんやけど、こっち使っとってこうなんかしっかりこう握ったりとか力入るでとか言うんで、こうずれてきて、ここがなんかまた、あ、ここはちょっと間が空いたんで、こうまた直さないかんなとか取って、それでまた誘着テープで巻いた。それで誘着テープ、この黒い誘着テープで巻いても、なんか黒と黒で、この白いところに黒があって、おかしいんじゃないかと思って、白い誘着テープいうのを、アマゾンで安く取ったんで、70円だったら80円で取ったんで、これ買ってこれ入ってみたら、なんかこう、なんか余計なんか汚いような感じになってきた。うん。それでこれをなんとかしないかんっていうことで、じゃ、なんとかできんような気がしてきたけど、若干なんとかするでっていうのが今回の動画や。ちょっと見とって。自転車乗るおー。自転車乗るわ。いくでー。おさらいすると、この黒いのが、この、スコッチの誘着テープ。ホームセンターなんかでも320円とか30円とか40円とかぐらいで売っとる。アマゾンで買ってもそのぐらいやった。そしてやな。これ。これがアマゾンで頼んだ、ここのところを巻いた誘着テープ。細いんで、なんか、これやらん方が良かったんじゃないっていう風になっとる。そしてやな。これを見てくれ欲しいんやけど、これダイソーで、この誘着テープ、水漏れ防止シールテープっていう名前で売っとるんやけど、これを2個で100円で取った。なんちゅう安いんやと思うし、幅が、こっちのテープよりも太いんで、これを巻いてやな、ここのところをちょっと、埋めとこうかとか、こことかも埋めとこうかとか、っていうのを今ちょっとやってみるね、この浜で。やってみよう。こんな感じかな。やってみよう。やるで。ほな。自転車、自転車乗るおー。自転車乗るわ。いくでー。どやこれ。今回こんな風になりよった。まあこれも、一時的なもんやないかなと思う。こんな長いこと、綺麗にこれが残っとるようには思えんけど、まあ一時的にっていうか、まあとりあえずっていうか、こんな、とりあえずこれでええやないかっていう風にはなったな。まあなんか見ると、なんか病院帰りみたいなハンドルになっとる。ハンドル最近また買ったんで、もしかしたら付け替えるかもしれない、しないんだけど、またもしかしたら、これ全部取っちゃうかもしれない。そんな感じでおるで。まあ、今回、こんなにも、この一般的な自転車乗りの人には役に立たなかったかもしれんけど、これも100円ショップで、この水漏れ防止シールテープっていうのを取って、このバーテープが白やとか、まあ、白じゃなくてもこの白いのが、ついてもこれで止まるんなら応急的にこれで貼っときたいなっていう人はこういうの使ってみたらどうかなとは思う。まあ、こっちの方が確かやな、高いだけあって確かなんやけど、これにしてもうまく貼らんとこうボロボロというか取れてくる。こんな風や。まあやっぱり最初からいいこのバーテープを買っといた方がいいかもしれない。革製のやつとかちゃんとこれ止まるでいうバーテープを買っとくとこんなことにならんのかもしれんな。今回の動画こんな風や。ためにならんかったかもしれんけど、許して。それでもこの動画良かったで思ってくれた人は高評価のボタンをクリックや。チャンネル登録もよろしく頼むで。まあ、最近小原さんがいろいろやり始めてるんで、小原さんに言うても今喋ってるのが小原さんなんやけど、いろいろまた釣りとかも始めちゃったんで、これ出番が少なくなっとるかもしれんけど、それでも結構見られとる、ワイの動画。
大きに言う感じやな。見てくれて皆さんありがとういう感じやで。おーきに。だからチャンネル登録もよろしいと思うので、また我の動画でお会いしましょう。ドブフィオワラさんの動画もいろいろあるんで見たってね。じゃあまた。バイバイ。ほなまた。はいなら。台風が来とったんかな。まあ、進路はこの辺は来ると思うんやろうな、多分。と風がちょっときついでいう感じがある。ここによく来るんで、風のことまで読めるようになってしまってないかい。秋なんでどっか行きたいな。